にぎわい子、新子という言葉は、主に仏教行事や伝統的な儀礼において、身寄りのない死者や供養してくれる人がいない魂、子魂を救済し、施しを行うことを指します。言葉の構成を分解すると分かりやすくなります。にぎわい、神、にぎわう、施す、恵みを与える。子、身寄りのないもの。ここでは供養されない死者。現代ではあまり日常的に使われませんが、具体的には以下のような文脈で登場します。1、剣道背に供養。最も一般的な例は、お盆の時期などに行われる毛書き絵です。自分の先祖だけでなく、無縁仏、無縁仏や飢えに苦しむガキ道に落ちた魂に食べ物や飲み物を備え、お経を捧げる行為をにぎわい子と呼びます。2、社会的な救済、歴史的背景。歴史的な用語としては、亡くなった人だけでなく、身寄りのない困窮者や孤児に物資を分け与えることを指す場合もありました。飢饉や災害の際に、国や寺院が民衆を助ける慈善活動の一環です。3、祭礼やイベント。地域によっては、伝統的なお祭りの行事の中に、にぎわい子という名前がついた儀式が残っていることがあります。これは、その土地に眠る無名の魂を鎮め、災いが起きないように願う意味が込められています。まとめ、簡単に言えば、誰からも顧みられない存在に、慈悲の心を持って手を差し伸べることを意味する、非常に精神性の高い言葉です。この言葉をどのような場面で見かけられましたか？例えば、古文書、お寺の案内、あるいは文学作品など、文脈を教えていただければ、より詳しく解説できます。